ぜひこの一緒にお持ちしています軟骨も食感を楽しみくださいませ。黒エイで軟骨をあれしてソースは白いのなんですか。はい、貝の出汁から取ったソースでございます。貝の出汁なんだ、はい、上に乗っかってるなんかこれつくしです、ね、あ、つくしですね、はい、あるの、あ、本当だ、つくしだ、本当だ、つくしですね。上にはセリ、また中に菜花もございまして、菜花、はい、はい、どうぞご一緒にお召し上がりください。エイってなかなかこのこういうフレンチ系でも食べないから、あ、でも柔らかいね、ぷよぷよしてる、あ、意外と身は柔らかいですこれ、ほら、うん、うん、軟骨がすごい、身はほんと柔らかくて優しい白身魚のような味なんだけど、脂が乗ってて、ね、軟骨がすごい面白い感じですね、うん、こんな軟骨が、うん、でもこれも巻き焼きの香りがついてて非常に美味しいわ、はい、うわー、つくしがこんなところに入るなんて、うん、なんかポーションも優しくて、はい、脂あったらこれ重くなっちゃうけど、このぐらいって 量がちょうどいいね。うわ、これはうまいわ、ここ何食べてもうまい、おいしい、おいしい、おいしい。ネイチャー田中とシモンのウソチャンネル裏バージョン。いいよ、大角そうめんのアルデンテ、はい、生、半生の、はい、めったにないんじゃないですかこれ、はい、そしてこちらには、今年積みましたフキノトウのバージンオイルをご用意してまして、あ、その匂いですね、このすごい苦味とあれを感じたのは、はい、そして下にはヤギのチーズのスープ合わせております。ヤギのチーズのスープ楽しみ、ぜひ麺が待つうちに代わりも楽しみいただけたら、麺を押し上げしてみよう。大門そうめんってこっちの地元のあれなんですか、名産なんですか。たくさんの一つでございます。大門、はい、っていうのは大門と一面もあるんですけれども、わー、ちょっとすごいいい感じこれ。大門そうめんを寺門が食べるといいじゃない本当にね、食べようかな。うわ、これちょっといただきます。うわ、うわ、うわ、ヤギのこのスープっていうか、なんか旨味とこの大門そうめんが、これなんなのこれ、アルデンテって言ったけど本当にいい感じ。フキノトウオイルが強いね。うわー、これはまあない味ですよ。これは全てにインパクトがあります。うん、ヤギも効いてる、なんか強い、全部強いですこれ。大門そうめん、なんかそうめん、そうめんって感じだね。うん、やられた、こりゃ、あ、おいしい。うわ、これ来ましたよ、これ出た、じゃーん、これはなんだ。レストランの名前を取ったこちらレボドリでございます。以前レボがございました場所の川向かいで、はい、循環型農業に取り組まれている土井野さんの手でシェフが指定した地酒マス泉の酒粕などを餌に使用して生後60日前後の若鶏になるまで育て上げられてございます。何鶏だっけこれ。レボドリ、レストランの名前をそのまま取っております。レボドリ、はい、レボドリっつうのこれ、はい、レボを象徴する料理、レボという言葉は物事の変化進化を意味する言葉から生まれております。レストランとともにこれからも進化し続ける、料理の
代表としてご用意させていただきました。こちらの、鶏中に鶏のもも肉、胸肉合わせてございますが、はい、その他は同じ農家さんが育て上げました有機棚田のもち米を半炊き状態で、さらに、旬のコシ油をこちらも中に詰めてご用意しております。コシ油詰めてんだ、はい、それらすべてを皮で包んで薪で焼き上げることによって、外側から鶏の旨みを存分に吸った形で中の半炊きのお米が炊き上がってございます。皮面は薪で焼き上げておりますので非常に香ばしくバリッと焼き上がり、中央のソースはマスタードベースのソース、鶏のももと胸以外のすべての部位から取った部位を合わせてございますので、つまりはこちらの一皿でほぼ鶏1羽分完結のお料理でございます。すごい、こちらそのまま手づかみで召し上がりいただきますが、はい、激アツです。わかりました、気をつけて召し上げてください。中にこちらのお米が入ってるんでしょ、これこれ見てください、これ熱々です。巻き焼きだからもう中が遠赤で温度がどんどん出てきちゃってる。あ、やばいやばい、これは熱い。うわうわ、これは本当外パリ中ジュワです。これ中にあちょっと苦みのあるものなんですけど、巻きでこの遠赤で焼いてることによってふわっとしてふっくらとしてます。あ、これはマスタードソースをつけてこれで、うん、うわっ、おいしい。ちょっとやけどしました。富山版のおこぜ、はい、おこぜでございます。そばに山の香りをまとっております。まずお魚のすぐそばに、薄くスライスしてございますのは山うどでございまして、はい、今旬を迎えましたこちら栂の花山椒の香りをまとめています。花山椒、そばにも花山椒の、とあと木の芽合わせたものをご用意しておりまして、ソースは2色ございます。透明のソースにお魚のお出汁、黄色みがかって割れますのは魚介の発酵エキス、少し酸味の効いたソースとなっております。ソーススプーンフォークでお楽しみください。はい、おこぜだって嬉しい。あ、これは魚だけど、おこぜこれスプーンもこれで切れるやつだ。あらら、なんか不思議な店だな、これ全部お箸で食べれるんじゃないの、この うどが。うわ、山うどがすげえ多い。花山椒といってももうこれ山椒の葉が多いから、そうですね、山椒食ってるみたいな。富山魚がうまいな。うわ、ちょっと火入れがすごい。外側がいいですね。うん、おこぜのこの火入れがものすごいいいわ。花山椒、うん、でもなんといってもこれ山のこのうどの、うん、このうどにうどにおこぜっていうのはたまらないですわ。春はうまいね。うん、なんだこれ全部メインみたい。うまっ、うん、クマの内臓、はい、これはですね、ちょうど、先ほどの5日前ぐらいに取れました60キロ台のオスですね。オスの、はい、の、小腸、大腸、それから横隔膜が入っております。結構皆さん、あの腸って何ですか、割と短くカットされる方多いんですけど、うん、ちょっと長めにカットしておりましていいね、長めだ、ちょっとパッパルデルのような感じで、あ、パッパルデル、パスタのように食べていただければと思います。そしてあの先ほどの山菜もそうなんですが、今のこうあの熊ですね、あの届いたものがですね、お腹を裂くと
あの蝶の中がですね、アザミ、アザミだらけなんだ。いっぱい入ってもアザミのピューレみたいな状態になってまして、はい、はい、なので、もちろんその中に入ってたアザミではないんですが、はい、今回アザミのソースで合わせさせていただいております。そして今ちょっともう溶けちゃったんですが、最初に白く見えましたのは、はい、先ほどあのおそうめんのお出汁にも使ってましたヤギのチーズですね。こちらの吉田光さんさんが最近ちょっと作りがライトな口当たりのヤギバター、ちょっとアクセントでちょっともう今溶けて見えづらくなったんですが、はい、こちらとなっております。あともうお箸で本当にちょっと麺のように、あの場合によっては噛み切れないかもしれないですけど、途中から少し喉越しも楽しんでいただければと思います。いや、これはないな。うちの4つ足に関しては全て一人の漁師さんに全てお任せしてまして、あ、そうなの。かなり手だれの漁師さんがいまして、その方が入ったらお腹も裂かない状態ですぐ取れることで連絡をいただきまして、ですぐにもあの取りに来まして、シェフは必ずお腹を開けてます。これホルモンですよ。はい、ホルモンです。すごい綺麗なホルモンだ、やっぱり。そうなんです。あのまずクマはイノシシから炊けるとやっぱりかなり匂いが強いんですよ、特に腸なんですけど、クマは内臓全然臭くないんです。クマの内臓って全然嫌な匂いがしない、はい、そうなんです。美食家なんですね、クマは。そんな変なもの食べてないので全然お腹入っても臭くないんですよ。生態系トップの人、クマはやっぱりいいものしか食べてないんだ。はい、はい、この日本の山のトップの王様なので、はい、全然柔らかさもあるし、はい、いや、この滝のその、そのバターが効いてる、はい、まあ、嫌な味じゃなくて本当にアクセントで、そう、フレンチになってる、それが、はい、うん、うまい。もと煮込みじゃない、本当に美味しい、これ、はい。熊は本当に、いや、熊ってすごいんだね。捨てるとこないです。すごいこれ、はい、どこ食べても美味しいですね。本日はイノシシをご用意いたしました。はい、県内で獲れたイノシシですが、一階にございます熟成庫で2ヶ月ほど熟成させたもの。2ヶ月の熟成肉、こちらも薪でじっくりと焼き上げています。添えていますのは、この近くで採れます山菜やお野菜、チョロギー、はい、チョロギー、伸びる、本当だ、ほうれん草や餃子ニンニクございます。ジビエのソースとご一緒にお召し上がりください。はい、これね、ほら、美味しいですよ、これ。美味しい、油の入ってるこのイノシシ肉です。本当だ、うん、わ、ご飯の部分がすごい甘い。わあ、うん、もう山菜と合うな。うん、おいしい。お、来たのはデザ、うわ、綺麗。いちごがこんなに薄くスライスできるなんて、はい、ありえない。こちらはですね、富山市で作られています四つ星いちごを使ったデザートでございます。四つ星いちごっていうんですか。はい、いちごのチップを飾っておりますけれども、下にはスープ状にしたいちご、また潰しいちごのいくら酢も入っておりまして、白く見えますのはモッツァレラチーズ、ふんわりと仕上げてます。さらに少しだけ春菊のオイルをかけて仕上げております。この感じわかりますかね、おせんべいのような。うわっ、いちごいちごいちご、いちごのジャムのような状態もあるし、あ、これ、いちごのこれからのなんかいろんな期待があるな、これ。
うん、混ぜた方がうまいかも。面白い食感ですね。これほらフレッシュがない時でも作れる料理だよね。フレッシュじゃない時期になってもこのいちごの美味しさを食べれるねっていうなんか工夫があるね。うん、パイ一皿でございます。お手元のスプーンだけでスプーンだけでもお召し上がりいただければ非常になんかあんぽがき柔らかくなっております。お楽しみください。え、あんぽがきのお餅みたいなやつ何なんですか？あんぽがき自体が実は中のあんぽがきはそのままの状態になっておりまして、こちらを、瞬間冷凍したリコッタチーズのパウダーや、柚子のパウダーなどを合わせた形になっております。なんだ、なんなのこれ、ジェラ、なんだろうね。そうそう、なんですかね、なんだかわかんないね。なんだろうっていう感じのデザートだね。ただ、温度帯、いろんなテクスチャーお楽しみいただけます。おうおうおう、あんぽがきだ。ほら、わかります？あんぽがき。うん。ちょっとコメントが難しい。しょっぱくて甘くて、ひんやりとしてるようなしてないような。甘さは控えめなんだけど、チーズケーキのような香りもするんだけど、そうではなくて、なんかすごく不思議なデザート。びっくりしました。いや本当いろいろこのなんか食材もこの地元のものとか集めてやられてて、はい、あとこうしつらい、あとお皿、いろんなことも全部文化的なものを入れてよくここまでできましたね。はい、手間が大好きなんで。すごくない？こだわりのあれがすごかった。なんかお皿も全部すごいし、はい、みんなすごかったです。ありがとうございます。もう本当みんなに支えてもらってるん で後半 のジビエの、あとちょっと俺悩んだのはジビエは寝かせていいのかっていう、俺あれ悩みますね。はい、イノシシの煮立てることで美味しくなるところも出てくるけど、はい、筋目は硬くなると思う。でもそれをその前のやつで、はい、もう一回ちょっと熟、まあ、もうちょっと違うのを食べたり、はい、熊とか、はい、熊の味強いのを食べて、それを食べた時になんか違ってくるんですよね。そしたら軽いイノシシでカツレツにしてこう食べたりとか、違うなんか食べ方の方が嬉しいかもしれないですね。その辺はちょっと僕は分かんなかったけど、クマが食べてるもののあれでやってるのが良かったな。ホルモン、ありがとうございます。あれびっくりしたね。いやいや最高です。今日はありがとうございました。これちょっと俺うざチャンネルつって、はい、うざいことばっかしゃべる番組だったから、ちょっとそんなことには言ってましたけど、非常に今日美味しくて、これですまた時間があった時あった。これクワガタ飛んでくる？これはい、これ夏クワガタ飛んでこない？飛んできます。いっぱいいます、いっぱいいます。これこのライトニングやったら相当飛んできちゃうよね。まあ深山が多いと思うんですよ。あ、本当ですか。この高さ、標高だと大桑はあんまりいないと思うんですよ。僕知ってる範囲で ね聞いてると、大桑はちょっと薄いんだろうって言うんだけど、いないわけじゃないと思うけど、深山は結構飛んでくると思います。これ本当ですか。大変ですね。今度食いながら深山捕まえるってのやろうかね。いや、これライティングしてるじゃないですか、はい、飛んできちゃうんですよ。あ、そうなんですね。すごいくっつきますよ、カブとクワガタが。カメムシがすごいです。何虫？カメムシがすごいです。カメムシがすごいってことは飛んできますよ。あ、本当ですか。はい、頑張ってください。すごいです。ありがとうございます。今日はごちそうさまでした。ありがとうございます。ネイチャー。これクワガタ飛んでくる？これ。はい。これ夏クワガタ飛んでこない？飛んできます。いっぱいいます。いっぱいいます。これこのライトニングだったら相当飛んできちゃうよね。まあ深山が多いと思うんですよ。あ、本当ですか。この高さ、標高だと。